これ右側も出たかな。もちろんこれで大丈夫。まあ、こう廃工場の地下地下やったっけ？何来とるやろ。どっちへ行ったの？こっち？処理ルーム行かないかな。上ってこと？あれ？右か？行った？こっち。あれ？行けたわやったっけ？こっち。行ってない。あ、鍵はかかっちゃった。あ、鍵はかかってないか。あれ？行った？こっち。黒になっちゃったけど。ね、全然記憶ない。そっち。あ、行ってないね。行ってないね。そっちからやな。ねえ、怖っ。指摘実験の走り書きが記してある。データを調整するときは波形のない部分に注意すること。ということは何か取りまする。ネズミかそれ。なんかガンパウダー。あ、いいね。全部でも取ったら圧迫になるで。出た圧迫。誰が。あと2つあるから、ほら、いっぱいある。あとで取りに行こうか。取りに来れるかな。来れる来れる。まずなんかそこでやらないかんこと。救急スプレーもある。いっぱい取りに来ないかんね。救急スプレーもある。5個、6個開けて荷物一旦取りに来るっていう。水質チェック装置、処理サンプル。あ、ここで使う方やね。うん。中の水に紫外線が当てられている。プラスチックカードが刺せそうな小さなスロットがついている。プラスチックカードないね。あ、ディスク。これ処理サンプル。あ、使ってみる。こっち側ろ。これじゃないろ。あれやってみる。いや、使えんろ。じゃあ処理、サンプルは処理しちゃう。うん、処理のプロだろ。は何を言うてますのやろ。処理プって言われちゅう。これで使って、あの波形通りに合わせてください。どれを。 ABC。 なんか勝手にやるけど変えないか。うん、全然わからん。あの波形通りです。上の。これでいったら。あ、赤がちゃうやろこれ。そんなことない。C か。一番初めは2つ、2つにする。 ABC の2つの意味がわからん。何よ。何よ。要は上の一番上見て。うん。メモリーが区切られとるやろ。うん。1、2、3で、うん、で ABCが全部で1個あったり何もなかったりしてるところがあるでしょ。うん。だから B はあれでええがある。わからんて。あの、要は、一番左端で言うと2メモリあるやろ。うん。で、A、B、C のうち2つつけないかも。うん。ほんで、2番目は、ここでやる。何も波形がないから。うん。うん、それで行くと、あ、でもいかんわ、最後の。まだいかんのよ。2番目が足らんし、多い。まあ、それを考えて、
やってみたら、もうちょっと完成するの。違う。まだね、違う。A だけ動かしても。あそこが違うな、赤も違うな。ね、赤は赤違う、ちょっと待って。A を C を戻して左に C を、うんで、黄色を右にこうずらして。一番上のメモリー赤か、赤あるかかな、赤が、熱でいうと一番大きい。もう一回、それで赤を基準にあと黄色と青を配置していったらいいから、黄色を、はい、B を一個進めて、うん、でもう一回進めて、もう一回、もう一回、で青を、ね、黄色もう一回進めて、それできたんじゃない？来た。着いたよ。安全基準をクリアしました。あ、どっかが開いた。どこだあれ。じゃあアイテムを回収していきましょう。アイテム解説しよう。こうでしょ。距離を取って戦う。はい。ちょっとの弾がない。20% までやってんだ。なんでインプリボールを覚えてる。3つからやってるんだよ。ありがとう。水質制御装置がエラーを出したのを求めていると。また何か明日に考えられなくて。じゃあ、何もね。びっくりした。どっちもか。これで近いのが良さそう。で、そこ入って。
テレビーター、これする気中途。これ、あら、システム、ディスク持ってこんかった、置いてきた。あ、ディスクはやろ、あの、鍵とキーホルダーがついた鍵とディスク持っちゃったろ。近くにあるろ、あれが、アイテムボックスか、セーブで、セーブのポイント。分からんけど、これ違うがよ。まあ、どっか開けに行かないかんってこと。そこの鍵穴調べた。黄色いところ。黄色いところ。あんた扉調べた。ここ？うん。多分そこの電子ロックが開くはず、開いちゃうはず。開かんところは。向こうも赤やね。そのキーがどっか使えるところ、赤いところおるやろ。ほら、倒しちゃった。どうしたらいいの。おい、ここは電子、ここも違うか、使えんか。うん、カードキーなの取り、こっちは別に何もなかったっけ。来たところ？入り口やろ。じゃあ、ここの赤いところ。隅々に調べてみてください。
こ何もなかったね、さっきの。セーブポイントの上のあそこは、はい、ほんだら待ってよ、待ってもう一回そっち行って、運動圏ってさ、ダメージ食らうって言ったっけ？うん、この子考えろ。うん、そうだよね、いけみやダメージ食らう、いや違う、死なない、ボタンがあるかな、ないか、あれ俺じゃない、で戻っていけんの、いけんの、そこにたどり着かないかもだけど、どこへ、あそこのシステムのとこ、うん、同じ動きするね、ちゃもう一回その、ちゃもう一回赤のボタン押して、赤のボタン、向こうが止まるやろ。ほんで行ってみて。で、そこは通れんき。いかんじゃん。考えなさいよ。もう一個ボタンあったやろ。その、赤のボタン。そのボタン押して。ほんで戻って、多分通れるはず。で、そこの赤ボタン押して。はい。ほんで戻って。で、そこのもう一個はボタンあるやろ、うん、多分いけるはず、赤が全部開いたってこと？じゃあ、あそこの赤の、さっき通れんかったやろ？うん、うん、あそこがもう通れるぜっていうことや、うん、これで完全にロック解除した、うん、ボタンを押して、ね、エレベーター動かない、カードキーがいるっていうか、ちょっと一回セーブしちゃったら敵が出てくるかもしれない、解除されたので、ね、もう一回行ってみましょう。
用心してください。どうなさ、交渉次第なんでね。まあ、欲にまみれた男ですね。私たちは無関係でしょ。The amount is modest, but there is a reward to be claimed upon the confirmation of your death. That's great. Except I have no intention of contributing to your retirement fund. どうした？何があった？あら、なんか出てきた。ちょっと待ってください。やめてちょうだい。ちょっとこれ装備変えてみる。天井にちょっと待って、ちょっと待って待って待って、処理ルームのロック解除のためにシステムディスクを入れてください。使おう。よいしょ。え、行くの？処理ルーム内作業を開始します。危険ですので退避してください。え、どういうこと？いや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 、ちょっと待って、え、ちょっと待って、ちょっと待って、え、ちょっと待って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 、何事何事、カードが出てきた。ちょっと待って、これ使うで。カードキー、え、これ何？あ、もう何も調べでいい？
この部屋何も調べてないで。カードキー取ったから。取った。電子ロックされていく、されている。カードキー。はい。調べで。時間ないよ。最終ステージは。へえ。はい、脱出。はい。猫。ピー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 。へえ。うわ。何あれ。なんか水の中にネメシスが落ちてる。おぉ、どういうこと？どこへ逃げるの？カッキー取った。取ったけど、さっき読み込ませたっけ？持ってないよ。もうない。はい。ここ？多分したい。ああ、行ってないもんね。あい、開く側かな？あい、閉まっちゃった。どこやろ。あ、乗っとる。うー、え、出てくる。で、待って待って待って、あなた下がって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 、そ、ほんでその赤のば、だ、弾薬寝ろて。どうやって寝ろ、これでやろ。うん、見とるかな。何か取り壊してる。プラスチックのカード。
あと何かあったっけ。行ってないところあるろ。すぐ降りって言って私が行きたい部屋あるに行かさんかったやろ。どこで。そういう方のところです。鍵が閉まってるとこあるやろ。そこは入ってないけど、ここはもうクラシックなんだ。何や、あのことの言うわ。あそこは非常階段ってこと。扉なかった。赤い扉いっぱいあったろ。なかったっけ。うん、
ピンポンパンポンピンポンっていう、うん、そこでこの鍵を挿してない、これを挿したことによってこれが発動するっていう。仕込み式の配電回路ユニットだ。今は機能していないようだ。ちょちょちょい。これやれるんだけど。へえ。機能してないんやって。システムチェックします。どうした？どうした？え、どうした？あ、これ、うん、バッテリーをチェックします。誰に打つがこれ。コンシテンは起動できません。これ行き止まり。なんでこういうの。電力がバイバイ供給されている。彼女は電子力解除できないということだ。うわ、行くぞ。誰これ。この怪物の足がアンブレラの怪物で生物兵器やって。え、ほんで、で投下された輸送ボットの残骸だ。T の文字がマーキングされている。でここで何をしろと。あ、オスがこれ違う。あ、そうや。あ、そういうことね。はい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 。あ、じゃあこれを、え、何、ちょっと待って。最終対決です。うん、やめてて。なんでこの機動欲しいのか。やめて。あ、マフラーも装備してない。マフラーも、うん、
とりあえずレールキャノン、まあどっちでもいいけど、レールキャノンをどうにかせないと押し込まないと。うん、だって3番目やん、これ2番目、3番目で、最後飛んでくるで、起動バッテリー全部くれるけど起動このプログラムに投資します。そんなに戦ってくれるどっち見てる、俺回復するの。まだ大丈夫かな、こうさ。回復するよ。こうさ、現在じゃない。レールキャノンが撃つところへ敵を誘導せないか倒せない。どこ？ここ？ここ撃ってきて撃ってやろ、レールキャノンが敵を誘導せないか。無視しててとどめ早くエロティー好きな方選ぶ。やめてよ最後に。え、何？
町を、あーはいはいはい、ミサイルが来てます。恐ろしい町が破壊されましたね。終了。And now we have a rather unfortunate turn of events. It seems that the president and the federal council have passed judgment over the civilians of Raccoon City. 致命的なウイルス汚染によって市民の生存を絶望的となって大統領と連邦会議を軍による滅菌作戦実行しますね。この作戦により、ラクーンシティは地上から消え去り、事件の犠牲者はおよそ10万人に達すると予想されます。あった。はい、お疲れ様でした。はい、お疲れ様です。バイオハザード3ラストエスケープ。これグッドエンディングじゃなかったと思う。まあいいよ、やる気いったから。とどめ刺さないか。そんなことしたら逃げるんだ。逃げる。はい。まあ比較的 R3 はそんなに長くないんで、うん、どちらかというとアクション要素が強いゲームになってます。なので、これ R3 ちゃうわ、ラストエスケープはまあそんな感じですね。どちらかというとこうマーセナリーズとかそっちがメインになることが多いですけどね。まあ、実際最後の選択があれでよかったの。確かねマッチエンディングじゃなかったのか。ちょっと記憶が曖昧ですわ。次はとどめを刺そうと思います。私がやった方がいい。カズヒロ青山困ったもんや。はい、ということでね、はい、おしまい。はい、タイム11時間6分7秒、セーブデータ25回ボタン押してください。はい、はいはいはい、スタートして、エクストラゲームで、これブティックで、ブティック開いたね。うん、年がら年中閉店って。2つのコスチュームを手に入れました。でそれでセーブしてください。この下、ここ、うん、エクストラゲーム星3つですってなっちゃったんだよ。
ほな、じゃあ次私が最後行ってみたいと思います。